ここでプリンスニュース。三本さん、退院おめでとうございます。これからも健康に気をつけて頑張ってください。プロレス王子の三本です。ひなさん、この度ご心配おかけしましたけど、本当に祝福の言葉ありがとうございます。今私は撮影現場から帰宅途中です。どうぞ皆さん、この後も愛の貧乏脱出大作戦の栃木対決無制限終わらない企画をお楽しみください。今ね、お客が吹くのが去年間でとね、だいぶ増えてます。去年から増えてます。あ、生産のお店はね。なるほど。もう原因は分かんないけどさ、原因は分かんないけど、YouTube を見て聞くと聞く言うんだよ。ああ、まあ、僕の YouTube ですね、じゃあ、去年から増えてるってことはそうですよ。で、ネットでもやってからさ、で、そのここでスマホでさ、このネットのあれが出るまで、うちは空港検査待ってるから、ネットでさ、確認した時には 10% 平均上げるし、空港検査も出してるわけ。YouTube と SNS じゃどっちが効果あるんですか？内容によるんじゃないですかね。だってね、YouTube だと SNS ってみんなが見れるわけじゃないですか。スポンサーいればまたやっちゃうんだけどな、なんか大変で1000万円するのは。1000万ですもんね。貸し店舗でやるにしても700万円がね、当時はやってたお店やってた時にお皿とかそういうのあるじゃないですか。ああいうのはどうしてますね。まだ残ってますね。一部残ってますね。高級なやつだけ。あとはもうみんな捨てちゃったんですか。あとは調理道具は残ってある取ってあるんですね。知り合いの倉庫に預かってます。だからまあそういう調理器具とかそういうので2、300万財産あるけども、少なくてもね、貸し店舗でやるにしても5、600万は最低用しました。これさ、毎日お茶にこうやってつけてるわけで、これは毎日つけてあるんだけど、年の1月からつけてやる。その前のほら、年が水までやったからさ、その場合です。で、それでちょっと待って、バッグごと持って帰ってたんですよ。そっくり携帯から何か全部そっくり。これは去年の1月ね。どうですか、これ、あ、これだ、ハクト去年の1月ね、ね、で、これ去年の2月ですよ、で、今年の2月はこれだ。もう同じ16日で、ね、急にここのとこずっとこう1万9000円でしょ、9000円で売ってるんですよ。本当、お客が増えてるんですよ。ああ、本当だ、増えてる、ね、で、去年の2月っていうのは、去年の2月は同じ16日でも、これが今年ですもんね。そう今年の2月のこの売り上げ20、去年のは去年の16日で増えたの、ああ、本当だ、ね、増えてるんです。だから、マイナあのこのマイナスはこれよりマイナスはまだ盗まれちゃったからさ、分かんないんで。すごい、ちゃんとメモしてそこまでね、すごい熱心ですよね、生産って。去年の16日で、6万2900円売ってんねんわけで、今年はもう11枚ってからね、倍、ほぼ倍じゃないですか。すごい生産。去年の1月も1月、今年の1月なんだけど、ね、こういうのが言ってるでしょ、去年の1月はね、
去年ですよ、それ。13万つけてるんです。ああ。じゃあ3万円ぐらいですか。そう、行っただけ。うん、どれだっけ、これだね、16万、うん、自分の条件が増えてるんだ。へえ。で今ここにはまだ釣り取ってはないけどさ、うん、去年落としたら釣りになったのね。うん、釣りの日って前あったから。あったんだ。一日も来なかったんですか。うわー、きついっすね。それはきついね。ゼロはね、財政上なんで作っても1000円も超えてる。そういうのなんだよ、うん、今年も2月からも、あの一月が来ない日だったな。へ、じゃあ1月か。1月じゃねえか。多分ね、金額ものすごく低いなんだよ、うん、これちょっと、720円。これ1個しか売れてね、720円。2個しか、ちょっと手とか、指とかあ、これか、これ720円。2個しか売れてね、2個のやつがね。そういう日もあるんですよ。そういう日もあるんですか。あるんです。それが今年の、これ1月、あ、今年の1月ね。ね、もうか。で今年の2月はどうだ。2月もあんまり1494になったら、なんか最後さ、すごい低いな。1728円とかさ。うん、あ、ここだね、1728円ね、これ。うん、でほら、去年せいさんにパン買ってったじゃないですか、うん、で宇都宮のその麺の田淵さんに代表に配ったんですよ、餃子の、うん、そしたらね、その人もやっぱ美味しいって言ってましたね。うん、皆さん、うん、だんだんこの、あの、そういうのが、あのね、評判が流れてるのよ、うん、あー、なんやの、不景気のさ、評判長引くよって、うん。で小菅さんは2002年の9月に閉店って書いてあったんですよ。あれ本当に2002年の9月に閉めたんですか。もうちょっと遅かったんじゃないかな。2002年のなんか愛の11月頃かな、辞めたの。辞めたのは2002年の11月頃。ああ、愛の貧乏脱出作戦のあのね、応援ページの人はちょっとね、書き直してもらいたいね。2002年の11月にじゃ閉店したんですね。あれ9月に閉店ってなってたんですよ。全然言ってることは書いてること違うもんね。これがリンゴ東京に行って娘の、まあ、一番その娘の2年近く辛抱してお客が復活しないんで辞めちゃったんだ。へえ、その娘のリンゴです。うーん、さんって言うんですね、お子さん。で、その娘ね、うん、これが一緒だ。これ一緒だ。あ、これ31年、これ一緒ですかね、うん、これが一緒だ。18年、孫ですね。つけ5歳になりました。あ、書いたか。よかったね。ミシカさん。めっちゃちっちゃ。うん。はい、ありがとうございます。そして次回は。せいさんはもう達人とは連絡取ってないんですか。全然もう取る気もない、うん、あんまり、うん、あ、そうですか。だって俺のがうまいよ。達人より？うまいって。マジで？あんなの好きな人言えないぞ。俺の方がうまいと思ってる。え、なんていうの、そのさっきの話じゃないけどさ、レジバルソースのレジバルやん、うん、そこにでも、うん、ね、そういう感じってほら、食べちゃうわけやん、うん、ね、なんだかんだって、うん、だから人の服を喜んでいるんだよ。そういう人多いんだよ、この辺ね。この辺って多いんですか、うん。